疲れちゃん。今日は毎年恒例になってるね、横浜ホットロッドカスタムショー 1.1km 違うに向かっております。で、会場に行く前に毎年恒例でね、横浜中華街で、飲んで食って、それからねいい感じになって向かってるんですけど、とりあえずそんな感じで、中華街に向かっております。今日はねブラザーシューズドライビングです。イエイ。はい、というわけで、ね、中華街に到着しました。で、いつも自分たちはこのねファスト飯店さん、ここでポンポコチャージしてます。それでははいはい、本大食でいらっしゃい。こちらの方ご覧ください。カブでお世話になっている福田師匠です。どうも、ガンツカレッジです。イエーイ。苦手なんです、すみませんね。